どうも皆さんこんにちは、チャクバスです。本日はですね、 ANA マイルが貯まるクレジットカード番外編ということで動画ねやっていきたいなと思います。ということで今までですね、一般カード編、ゴールドカード編、プラチナカード編ということでやってきましたけども、今回はね番外編ということで ANA のねクレジットカードに限定しないでですね、 ANA マイルがね貯まるクレジットカードをですねおすすめね紹介していきたいなと思います。おそらくね2022年の ANA マイルが貯まるねおすすめのクレジットカードにね多分なるんじゃないかななんていうふうに思いますので、気になる方はですねぜひね最後までご覧いただければなと思います。それではまずですね、ダントツでおすすめしたいのがこちらになります。 JQ エポスゴールドカードですね。まあこちらね、私の動画ではねもう結構何度も登場しているんですけども、何よりね年会費無料のゴールドクレジットカードなんですよね、この JQ エポスゴールドカードっていうのは。でこの JQ エポスゴールドカードっていうのは年会費無料にするにはですね、エポス一般カードもしくは JQ エポスね一般カードを利用していただいて、ゴールドのねインビテーションっていうのをもらって切り替えていただくと、こちらね JQ エポスゴールドカードも年会費無料でね維持することができるっていう風になっておりまして、 ANA マイルの還元率はですねなんと 1.75% ということで、本当にね年会費がめちゃくちゃ高いねプラチナカードにね匹敵する、まあ中にはですねそれよりね高い還元率を誇るっていうのがこのね JQ エポスゴールドカードっていう風になってるんですよね。でこのクレジットカードですね、本来は還元率ね 0.5% 還元っていうね至って普通のクレジットカードなんですけども、選べるポイントショップっていうね3つまでね指定することができるプログラムがありまして、この3つだけですね還元率が3倍になるっていうサービスがありまして、基本が 0.5% なので、こちらね選んでいただいたところは 1.5% 還元っていう風になっておりまして、またね年間100万円利用していただくと1万ポイントがねもらえるということで、こちらね 2.5% 還元っていう風になります。でこれをですね ANA マイルにね交換していただくと、こちらね JQ エポスゴールドカードということで貯まるポイントは JR キューポなんですよね。ですので JQ みずほルートで ANA マイルに交換していただくと 70% で交換することができますので、 ANA マイルの還元率は 1.75% っていう風になります。でこの選べるポイントショップっていうのはですね3つのね指定したところだけこの3倍っていう風になりますので、こちらねミクシー M っていうプリペイドカードがあるんですけども、こちらね SNS でね結構有名なミクシーってありますよね、あちらが運営しているプリペイドカードサービスなんですけども、こちらを選択していただくとですね、このミクシーで利用した分が3倍になるわけなんですけども、このミクシーにはですねミクシー M っていうプリペイドカードがね発行することができて 1.5 倍っていう風になるんですよね。ですので JQ エポスゴールドカードからミクシー M にチャージしていただいて利用していただくみたいな、こういった流れでね利用していただくとですね100万円までにはなりますけども、 ANA マイルの還元率はね 1.75% が実現できるっていった形になります。でこのミクシー M なんですけども、今ね新規発行停止しておりまして、リアルカードね、リアルカードじゃないバーチャルカードっていうのを普通に利用することができるんですけども、リアルカード自体はですねちょっと今発行停止してまして、それがね2022年の4月からねリアルカード発行再開みたいなね、まあ4月以降にはねなってるんですけども、まあ再開されるそうなので、まあそうなればですね、まあこの JK ボスゴールドカードから、選べるポイントショップでミクシーを選択していただいて、ミクシー M にチャージしていただきます。でそれで、普通に決済していただいて100万円まではですね ANA マイル還元率が 1.75% でね利用することができるっていった形になります。まあApple Pay がねミクシー M 利用することができますんで、まあ個人的にはねリアルカードほとんど利用しないと思うんですけども、まあ一応ねリアルカード発行はね今停止しているっていった形になります。まあこのね JQ エポスゴールドカードはですね100万円までにはなりますけども ANA マイルの還元率が 1.75%、 またね年会費無料で維持することができるっていう風になりますんで、かなりねおすすめっていた形になります。でですね一つね言い忘れましたけども、この今からですねエポスカードもしくは JK エポスカードをね発行してこれからね ANA マイルを貯めていきたいってね思われる方いらっしゃると思うんですけども、エポスカードだと JK エポスカードね
一般カード両方ともあるんですけども、まあ、どちらでね利用していただいてもこのゴールドのインビテーションっていうのはねもらうことができるんですけども、個人的にはですねエポスカードの方がポイントサイトに案件が出たりですね、またね新規入会キャンペーンでポイントもらえたりしますので、個人的にはねエポスカードから発行していただいてインビもらってみたいなね、そういった感じの流れでね利用するのはねいいのかなと思います。でエポスカードはですねちょっと前まではですねポイントサイトのポイントかなり高くてですね5000円とか7000円1万円とかね結構あったんですけども、最近はね今ね3000円ぐらいまで下がっておりますので、一応ねポイントサイトハピタスとかでもね今3000円とかで出てるんですけども、まあ正直ね3000円っていうのはちょっともったいないかなと思いますので、まあ公式からね2000円もらえたりするんですけども、もうちょっとねポイントアップしてからね発行ねしていただいて利用していただくのがねいいのかなと思います。まあ今すぐね始めたいよっていう方はですね、まあ発行していただいてもねいいのかなと思うんですけども、こういった感じになりますかね。まあ私はね半年で12万円ぐらいでねゴールドカードのインビテーションねもう結構前に動画出しましたけども来ましたので、まあひとまずねインビテーションね来るには個人的にはねガスとかね水道とかそういった固定費をね入れていただくとインビテーションね来るのが早いのかななんていうふうに思います。それでは次にねおすすめなのがこちらですね。こちら先日も出ましたANA ソラチカカードですね。こちら正式名称 ANA To Me カードパスも JCB ですね。こちらは年会費初年度無料2年目以降ね2200円のねクレジットカードという風になります。先日ねスマリボを利用したね年会費の割引の話させていただきましたけども、こちら利用していただくと825円でね維持することができます。で ANA のねクレジットカードという風になっておりますんで825円支払って1000円のね毎年の継続マイルがねもらえるっていった形になります。でこのカードはですね JCB のクレジットカードっていう風になりますんで1000円決済に対して1オキドキポイントがね貯まるクレジットカードっていう風になります。でこの1オキドキポイントを ANA 前にね交換していただくわけなんですけども、こちらの還元率はですね、手数料を支払わないと 0.5% 還元、手数料年間ね5500円税込みかかるんですけども、こちらを払うとですね ANA マイル還元率は 1% のねクレジットカードという風になります。でですねこの JCB のクレジットカードにはスターメンバーっていうね年間決済額に応じてボーナスポイントがね翌年もらえる制度があるんですけども、こちらもね対象っていう風になりますんで、前年ですね100万円利用していただくと ANA マイル還元率が 0.06% ね増えるっていった形になります。でこのね増量された 0.06% の増量分なんですけども、このポイントはですねオキドキポイントではなくオキドキボーナスポイントでね付与されるっていう風になりますんで、このね ANA ソラチカカードはですね東急メトロポイントっていうのはね利用することができますんで、このオキドキボーナスポイントっていうのはですねそのままね ANA 周りに交換することができるんですけども、オキドキボーナスポイント、東急メトロポイント、ANA マイルっていうね、ルートで交換していただくと、こちらですね、本来1ポイントね、3マイルなんですけども、1ポイント 4.5 マイルでね、交換することができますので、0.06% なんですけども、ルートをね、変えていただくと 0.09% になります。ですので、合計のね、ANA マイルの還元率は 1.09% のね、還元率っていった形になります。でまたですねこの JCB のねクレジットカードにはスマリボっていうねリボ払いのサービスがあるんですよね。こちらを利用していただくと年会費のね割引が受けられたりねするわけなんですけども、それ以外にもボーナスポイントがねもらえる制度がありまして、スマリボをね利用していただいて手数料のある支払いをねしていただくと通常ポイントマイルとは別にですね 0.3% 相当のおきどきボーナスポイントがねもらえるっていう風になりますんで、こちらのボーナスポイントもですね先ほど同様におきどきボーナスポイント東急メトロポイント ANA マイルっていうねルートで交換していただくと 1.5 倍に、ね、なりますので、こちら ANA マイルのね還元率はなんと最大 1.54% のね還元率っていう風になるんですよね。
かなりね還元率ね高いですよね。まあ JK ポスゴールドカードはね100万円まで 1.75% ということで、 JK ポスゴールドカードもですねおすすめなんですけども、こちら100万円までなんですよね。ですけどもこのソラチカカードはですね特にそういった縛りがなく、最大還元率は 1.54% がね利用することができるっていう形になります。でこちらですね還元率はね非常に高くてかなりねいいんですけども、このねスマリボを利用したこのボーナスポイントをねもらうっていうのは、スマリボを利用して手数料ある支払いを1円以上のね支払い必要する必要がありまして、こちらがねちょっと手間っていう風になっておりまして、リボ払いをね利用していただくわけなんですけども、手数料をね減らすためにクレジ返済をですね月に2回ぐらいねしなきゃいけないっていう風になりますんで、まあこの繰り上げ返済自体もですね、MyJCGB でね、できると思いますので、まあそこまで手間、まあ人によるかもしれないんですけども、まあ月2回ぐらいね、やんなきゃいけないっていうのは、まあ人によってはね、かなり手間を感じるかなっていうふうに思いますので、まあここはね、判断分かれるかなと思うんですけども、こういった感じでですね、手間をかけて、この最大還元率をね、出していただくっていった形になるんですよね。まあね、メインカードにしていただいて、このスマリボを利用していただいてね、この繰り上げ返済ね、忘れてしまうとですね、がっつり手数料を持ってかれてしまいますので、まあこれね、どっちを取るかみたいな感じになると思うんですけども、一応ね、最大還元率はね 1.54% ということで、かなりね高い還元率をね出せることができます。でこの JCB のね繰り上げ返済ですね、まだ私の動画でね実際の方法は解説してないんですけども、知りたいという方いらっしゃいましたらですね、またねコメントいただければ作ろうかなと思いますので、知りたい方はですねコメント残しておいていただければなと思います。それでは次ですね、こちらです。 ANA 東急クラブ級クレジットカードですね。まあ今回ねこれを代表して出させていただいたんですけども、 ANA 東急ポイントクラブ級クレジットカード、 ANA ビザスイカにもかあると思うんですけども、この3枚のねいずれかがねいいんじゃないかなと思います。3枚ともですね年会費無料、初年度無料で2年目以降2200円のねクレジットカードなんですけども、この3枚のね提携カードはですね、マイペースリボっていうね三井住友カードのリボ払いのねサービスを登録していただいて、手数料のある支払いをねしていただくと826円のね年会費で維持することができます。で826円を支払って、こちらもね ANA カードっていう風になりますんで、1000円継続するとね1000マイルがもらえるって言って形になります。で一般カードとゴールドカードねあると思うんですけども、 ANA のクレジットカードには今ね最大還元率っていうのは ANA の一般カードもゴールドカード、ビザマスターに関しては同じっていう風になってるんですよね。どちらもマイペースリボーのね手数料のあるね支払いをねしていただくとボーナスポイントをねもらえるっていう風になっておりまして、最大還元率はね 1.3% 還元までね上げることができるんですけども、ゴールドカードでも一般カードでもねこの 1.3% っていうね最大還元率はね変わらないっていう風になりますんで、まあ家族カードであったりですねスーパーフライヤーズつけるつけないとかね、まあそういったのはねあると思うんですけども、基本的にはですねこのね一般カードがね最大還元率ね 1.3% 還元ね取れるっていう風になりますんで、おすすめっていった形になります。で先ほども言った通りね、この最大還元率をね受けるには三井住友カードのマイペースリボの登録と手数料のある支払いをねしていただいて、ボーナスポイントがねもらえるっていう風になりますんで、ここのね手間っていうのはですね JCB と同様ですねあるかなという風に思います。それでは次ですね、こちらです。マリオットボンボイプレミアムカードですね。はい、こちら年会費 49,500円のね年会費で、 ANA マイルの還元率は 1.25% のクレジットカードっていう風になります。まあね先日まで SPGAMX で SPGAMX のね後継としてこのねマリオットボンボイクレジットカードがね出てきたわけなんですけども、まあこちらはですね年会費がね49,500円ということで、 SPGAMX のね 34,100円だったので、まあ大体約ね 15,000円ぐらいね年会費が上がって、またね150万円を決済ね年間していただかないと無料宿泊特典っていうね、今まで SPGAMX で更新だけすればですねもらえる宿泊券があったんですけども、こちらもねもらうことができなくなったんですけども、このね ANA マイルをね貯めるっていうことをねメインで考えると、このね 1.25% の ANA マイルの還元率
が 49,500円の年会費でちょっと上がってしまったんですけども、このねマリオットボンボイポイントっていうのはですね、マイルにね交換するっていうのには本当に適しているクレジットカードというふうになっておりまして、今までねこのね3枚のクレジットカードですね、今紹介させていただきましたけども、この3枚のクレジットカードね全部ね手間がかかるんですよね。最大還元率を出すには、まあ、リボ払いを利用したりとかですね、ポイント交換ルートをね確認して交換したりとかね、そういった手間がですねこの3枚のクレジットカードにはかかるんですけども、マリオットボンボイポイントに関しては6万ポイントを貯めていただいて、それをマイルに交換していただければですね、この 1.25% 還元っていうのが取れてしまうっていう風になりますんで、本当にねリボ払いとかも考えなくていいですし、ポイント交換ルートもね考えなくていいですので、本当にねこの部分はですねかなり楽にね利用することができるっていった形になるんですよね。まあもちろんね SPG アメックスは 34,100円のね年会費で更新するだけでね無料宿泊特典がね今までもらえた部分もありますんで、まあ年会費がねかなり上がってしまった部分はあるんですけども、でもねこの交換ルートとかリボ払いとかねそういうのを一切考えないで 1.25% 出せるっていうのはですねかなりいいのではないのかなというふうに思うんですよね。またね今回 ANA マイルでね話させていただいておりますけども、このマリオットボンボイポイントっていうのはですね44社だったかな、それぐらいねあのポイント交換先のマイレージサービスがあるんですよね。これも結構強くてですね、今回 ANA マイルの話をさせていただいてますけども、 JAL マイルに交換したいなって思った時もこのねマリオットボンボイポイントっていうのはですね 1.25% の還元率で JAL マイルにも交換することができるっていう風になりますんで、やはりねマイルをメインで考えていくとですね、このマリオットボンボイポイントねちょっと年会費ね 49,500円ということで上がってしまいましたけども、マイルをねメインで考えるとやっぱりねまたいいのではないのかなというふうに思います。ということで今回ですね ANA マイルが貯まるクレジットカード番外編ということで解説ねさせていただいたわけなんですけども、皆さんね何かおすすめこれですみたいなのがありましたらですね、ぜひねコメント教えていただければなと思います。今回ね4枚紹介させていただきましたけども、もうダントツでおすすめなのはねこちらです、JQ エポスゴールドカード、こちらがね一番おすすめっていう風になります。まあ何よりね年会費がかからないっていう点ですね。またねこのクレジットカードのポイントは JR キューポなんですけども、これを交換するのにもさらに2枚ねクレジットカード必要っていう風になるわけなんですけども、この2枚のクレジットカードも年会費無料で維持することができますので、 ANA マイルを貯めるところから交換するまでですね年会費かからないでね維持することができるっていう風になりますんで、ここはねやっぱりダントツでおすすめですかね。まあちょっと年会費かかってもいいですよってなるとね、次はこちらですかね、マリオットボンボイプレミアムカードですね。はい、こちらはやはりね年会費は 49,500円っていうね年会費はちょっと高いんですけども、やはりね交換するのに手間っていうものが交換するだけでいいっていうのは本当に楽ですよね。ルートも考えなくてよければ、まあ、リボ払いの手数料とかもね考えなくていいんで、本当にね簡単に利用することができるっていう意味ではですね、このマリオットボンボイプレミアムカードもねいいのではないのかなというふうに思いますかね。ということで今回の動画はねこんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやっておりますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。